火星の運河「江戸川乱歩」「またあそこへ来たな」という寒いような魅力が私をおののかせた鈍色の闇が私の全世界を覆い尽くしていたおそらくは音も匂いも触覚さえもが。 私の体から蒸発してしまって、練り羊羹の細やかによどんだ色彩ばかりが私の周りを包んでいた。頭の上には夕立雲のように真っ暗に層をなした木の葉が音もなく静まり返って、そこからは 巨大な黒褐色の樹幹が滝をなして地上に降り注ぎ寒平式の並列のように目もはるかに四方に打ち続いて末は奥知れぬ闇の中に消えていた幾層の木の葉の闇のその上にはどのようなうららかな日が照っているかあるいは どのような冷たい風が吹きすさんでいるか、私には少しもわからなかった。ただ分かっていることは、私が今、果てしも知らぬ大森林の下闇を、行方定めず歩き続けている。その単調な事実だけであった。 歩いても歩いても幾抱かかえの大木の幹を次から次へと迎え見送るばかりで景色は少しも変わらなかった足の下にはこの森ができて以来幾百年の落ち葉が湿気の満ちたクッションを成して 歩くたびにじくじくと音を立てているに相違なかった聴覚のない薄闇の世界はこの世からあらゆる生物が死滅したことを感じさせたあるいはまた不気味にも森全体が めしいたる地味猛狼に満ち満ちているがごとくにも思われないではなかった口縄のような山ビルが真っ暗な天井から雨だれをなして私の襟首に注いでいるのが想像された私の眼界には一物の動くものとてなかったけれど 背後にはクラゲのごときあやしの生き物がうようよと身をすり合わせて声なき笑いを合唱しているのかもしれなかった。でも暗闇と暗闇の中に住む者とが私を怖がらせたのは言うまでもないけれど。 それらにもましていつもながらこの森の無限が奥底の知れぬ恐怖をもって私に迫った。それは生まれ出たばかりのエイ治が広々とした空間に衣服して手足を縮め恐れおののくがごとき感じであった。 私は「母さん怖いよ!」と叫びそうになるのをやっとこらえながら一刻も早く闇の世界を逃れ出そうとあがいたしかしあがけばあがくほど森の下闇はますます暗さを増していった 何年の間あるいは何十年の間私はそこを歩き続けたことであろうそこには時というものがなかった日暮れも夜明けもなかった歩き始めたのが昨日であったか何十年の昔であったか それさえ曖昧な感じであった。私はふと未来永劫この森の中に大きな大きな円を描いて歩き続けているのではないかと疑い始めた。外界の何者よりも私自身の歩幅の不確実が恐ろしかった。 私はかつて右足と左足との歩き癖にたった一インチの相違があったために砂漠の中を円を描いて歩き続けた旅人の話を聞いていた「砂漠には雲が晴れて日も出よう星も瞬こう」しかし 暗闇の森の中にはいつまで待っても何の目印も現れてはくれないのだ世に試しなき恐れであった私はその時の心の隋からのおののきを何と形容すればよいのであろう私は生まれてから この同じ恐れを幾度と知れず味わった。しかし、ひとたびごとに、言い知れぬ恐怖の念は、そして、それに伴う、ある年も泣き懐かしさは、共にましこそすれ、決して源氏はしなかった。そのように、 度々のことながらどの場合にも不思議なことにはいつどこから森に入っていつまたどこから森を抜け出すことができたのやら少しも記憶していなかった一度ずつ全く新たなる恐怖が 私の魂を足し縮めた巨大なる死の薄闇を豆粒のような私という人間が息を切り汗を流していつまでもいつまでも歩いていた。 と気がつくと私の周囲には異様な薄明かりが漂い始めていたそれは例えば幕に映った幻灯の光のようにこの世の他の明るさではあったけれどでも歩くに従って闇は知りえに退いていった何だ これが森のの出口だったのか。私はそれをどうして忘れていたのであろうそしてまるで永久にそこに閉じ込められた人のように叔父を恐れていたのであろう私は水中をかけるに似た抵抗を感じながらでも次第に光の方へ近づいていった。 近づくにしたがって森の切れ目が現れ懐かしき大空が見え始めたしかしあの空の色はあれが私たちの空であったのだろうかそしてその向こうに見えるものはああ 私はやっぱりまだ森を出ることができないのだった。森の果てとばかり思い込んでいたところは、その実森の真ん中であったのだ。そこには直径一丁ばかりの丸い沼があった。沼の周りは少しの余地も残さず、 ただちに森が囲んでいたそのどちらの方角を見渡しても末はあやめも知れぬ闇となり今まで私の歩いてきたのより浅い森はないように見えたたびたび森をさまよいながら私はかような沼のあることを少しも知らなかった それゆえパッと森を出離れて沼の岸に立った時そこの景色の美しさに私はめまいを感じた万花鏡を一転してふと限界な花を発見した感じであるしかしそこには 鏡のような華やかな色彩があるわけではなく空も森も水も空はこの世のものならぬいぶし銀森は黒ずんだ緑と茶そして水はそれらの単調な彩りを映しているにすぎないのだ。 それにもかかわらずこの美しさは何者の技であろう。銀ネズの空の色か巨大な雲が今獲物をめがけて飛びかかろうとしているような機械なる樹木たちの枝ぶりか個体のように押しだまって無限の底に空を映した沼の景色か。 そそれもそうだ。しかしもっと他にある得体の知れぬものがある音もなく匂いもなく肌触りさえない世界のゆえかそしてそれらの聴覚嗅覚触覚がたった一つの に集めめられているためか。それもそうだ。しかしもっと他にある。空も森も水も何者かを待ち望んではち切れそうに見えるではないか。彼らのどんらん極まりなき欲情が息吹となって吹き出しているのではないか。しかしそれが、 なぜなればかくも私の心をそそるのか私は何気なく目を外界から私自身のいぶかしくも裸の体に移したそしてそこに男のではなくて豊満なる乙女の肉体を見出した時私が男であったことを打ち忘れて さも当然のように微笑んだああこの肉体だ。私はあまりの嬉しさに心臓が喉のあたりまで飛び上がるのを感じた。私の肉体はそれは不思議にも私の恋人のそれとそっくり生き写しなのだがなんとまあ素晴らしい美しさであったろう。 ぬれかつらのごとく豊かにたくましき黒髪アラビア馬に持って精悍に張り切った五体蛇の腹のように艶やかに青白き皮膚の色この肉体をもって私は幾人の男子を征服してきたか私という女王の前に 彼らがどのようなありさまでひれ伏したか今こそ何もかも明白になった私は不思議な沼の美しさをようやく悟ることができたのだおおおお前たちはどんなに私を待ち焦がれていたことであろう幾千年 幾万年お前たち空も森も水もただこの一刹那のために生きながらえていたのではないかお待ちどうさまさあ今私はお前たちの激しい願いを叶えてあげるのだよこの景色の美しさは それ自身完全なものではなかった何かの背景としてそうであったのだそして今この私が世にも素晴らしい俳優として彼らの前に現れたのだ闇の森に囲まれた底なし沼の深く細やかな灰色の世界に 私の切迫の肌絵がいかに調和よくいかに輝かしく見えたことであろう。なんという大芝居だ。なんという奥底知れぬ美しさだ。私は一歩沼の中に足を踏み入れた。そして黒い水の中央に。 同じ黒さで浮かんでいる一つの岩をめがけて静かに泳ぎ始めた水は冷たくも暖かくもなかった油のようにとろりとして手と足を動かすにつれてその部分だけ波立つけれど音もしなければ抵抗も感じない 私は胸の辺りに二筋三筋の静かな波紋を描いてちょうど真っ白な水鳥が風なき水面を滑るように音もなく進んでいったやがて中心に達すると黒くぬるぬるした岩の上に這い上がる。 その様は、例えば夕凪の海に踊る人魚のようにも見えたであろうか。今私は、その岩の上にすっくと立ち上がった。おお、なんという美しさだ。私は顔を空ざまにして、あらん限りの肺臓の力を持って、 花火のような一声を上げた胸と喉の筋肉が無限のように伸びて一点のように縮んだそれから極端な筋肉の運動が始められたそれがまあどんなに素晴らしいものであったか青大将が 真っ二つにちぎられてのたうち回るのだ。しゃり虫と芋虫とミミズの断末魔だ。無限の快楽にあるいは無限の痛苦にもだくけだものだ。踊りつかれると私は喉を潤すために黒い水中に飛び込んだ。そして胃の負の受け入れるだけ。 水銀のように重い水を飲んだそうして踊り狂いながらも私は何か物足らなかった私ばかりでなく周囲の背景たちも不思議に緊張を緩めなかった彼らはこの上にまだ何事を待ち望んでいるのであろうそうだ 紅のひと色だ。私はハッとそこに気がついたこの素晴らしい画面にはたった一つ紅の色が欠けているもしそれを得ることができたならば蛇の目が生きるのだ奥底知れぬ灰色と光り輝く雪の肌とそして 紅の一点、そこで何者にもまして美しい蛇の芽が生きるのだ。したが私はどこにその絵の具を求めよう。この森の果てから果てを探したとて一輪の椿さえ咲いてはいないのだ。立ち並ぶかの雲の木のほかに木はないのだ。 待ちたまえそれそこに素晴らしい絵の具があるではないか心臓という絞りだしこんな鮮やかな紅をどこの絵の具屋が売っている私は薄く鋭い爪を持って全身に縦横無尽の書き傷をこしらえた。 豊かなる乳房、ふくよかな腹部、肉付きの良い肩、張り切った太もも、そして美しい顔にさえも、傷口から滴る血のりが皮をなして、私の体は真っ赤な彫り物に覆われた。血子のの網シャツを着たようだ。 それが沼の水面に映っている火星の運河私の体はちょうどあの気味悪い火星の運河だそこには水の代わりに赤い血のりが流れているそして私はまた凶暴なる舞踊を始めた キキリキリ回れば紅白だんだら染めの駒だ。のたうち回れば今度こそ断末魔の長虫だ。ある時は胸と足を後ろに引いて極度に腰を張りムクムクと上がってくる太股の筋肉の塊をできる限り上の方へ引きつけてみたりある時は岩の上に行画して肩と足とで弓のように反り返り尺取り虫が這うように。 その辺を歩き回ったり、ある時はももを広げその間に首を挟んで、芋虫のようにゴロゴロと転がってみたり、または切られたミミズを真似て、岩の上をピンピンと跳ね回って、腕と言わず肩と言わず、腹と言わず腰と言わず、ところ嫌わず力を入れたり抜いたりして、私はありとあらゆる曲線表情を演じた。命の限り、 この素晴らしい大芝居の晴れの役目を務めたのだあなたあなたあなた遠くの方で誰かが呼んでいるその声が一言ごとに近くなる地震のように体が揺れる あなた何をうなされていらっしゃるのぼんやり目を開くと異様に大きな恋人の顔が私の鼻先に動いていた夢を見た私は何気なくつぶやいて相手の顔を眺めたまあ びっしょり汗だわ。怖い夢だったの。怖い夢だった。彼女の方は入り、ひどきの山脈のようにくっきりと影と日向に分かれて。その分かれ目を白髪のような長い。ムクゲが銀色にへりとっていた。 小鼻の脇にきれいな油の玉が光ってそれを吹き出した毛穴どもがまるでほらーなのようにいともなまめかしく息づいていたそしてその彼女の方は何か巨大な天体ででもあるように徐々に徐々に私の眼界を覆い尽くしていくのだった。